王世界スーパーフライ級タイトルマッチ12ラウンドを行います。まずはもはや多くの説明を必要としない我が国ボクシング界の記録を更新し続ける怪物が赤コーナー。この成績は8戦全勝、全8勝のうち7勝が6勝。この試合の公式計量はスーパーフライ級リミット115パウンド大橋ジム所属、日本ボクシング史上最短タイ記録のプロ第4戦目で獲得した第36代日本ライトフライ級チャンピオン、また日本最短タイ記録プロ第5戦目で体感した第33代東洋太平洋ライトフライ級チャンピオン、そして当時の最短日本記録プロ6戦目で世界王座を獲得した元 WBC 世界ライトフライ級チャンピオン、さらに昨年末にプロ7戦目で世界王座2階級制覇の国内のみならず世界の最短記録を樹立し、今夜の試合はその王座の初防衛戦、歴史だけではなく衝撃の記録を塗り替えていく今の無敗の WBO 世界スーパーフライ級チャンピオン、モンスター井上
7月までデビュー2007年1月成績30戦20秒勝負開始表現24勝8 20勝負以上です。以上です。支えてくれた家族、それから奥さんにも何か言いたいことありますか？
間試合ができずに、まあ、結構落ち込んだ時期もあったんですけど、まあ、そんな時支えてくれた家族や奥さん、本当に感謝の言葉しかないです。ありがとうございました。そして気になるのはこの先のことになると思いますが、井上選手自身この後の自分のボクシング人生どのように描いていきますか？まあ、この後はもう、まあ、しばらく先輩の影響でやるんで、まあ、どんな挑戦でも受けたいと思うし、統一戦もいろいろと試合がこの先広がってきたんで、まあ、いろいろとファンの方が望む試合をしていきたいと思っています。今会場からアメリカンという声も聞こえましたが、そのあたりいかがですか？そうですね、オファーがあればアメリカでもやってみたいと思います。さあ、それではテレビの前の皆さん、そして会場の皆さんに熱い一言お願いします。まあ、これからも皆さんこう熱くさせる試合をどんどんしていきたいと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。見事初防衛に成功しました、井上尚弥選手でした。おめでとうございます。ボクシングフェス2015年のメインイベント WBO 世界スーパーフライ級タイトルマッチ12ラウンド、レフェリーマイケル・オルテがこの試合を取得したタイムは2ラウンド1分20秒2ラウンド1分20秒テクニカルノックアウトによりまして、勝者今田無敗の WBO 世界スーパーフライ級チャンピオン、モンスター井上
ーパーフライ級タイトルマッチ12ラウンドを行います。まずはもはや多くの説明を必要としない我が国ボクシング界の記録を更新し続ける怪物が赤コーナー。この成績は8戦全勝、全8勝のうち7勝が6勝。この試合の公式計量はスーパーフライ級リミット115パウンド大橋ジョージ6。日本ボクシング史上最短タイ記録のプロ第4戦目で獲得した第36代日本ライトフライ級チャンピオン、また日本最短タイ記録プロ第5戦目で体感した第33代東洋太平洋ライトフライ級チャンピオン、そして当時の最短日本記録プロ6戦目で世界王座を獲得した元 WBC 世界ライトフライ級チャンピオン、さらに昨年末にプロ7戦目で世界王座2階級制覇の国内のみならず世界の最短記録を樹立し、今夜の試合はその1983年7月生まれ、デビュー2007年4月、成績